横浜で館内でずっと夜の仕事をやってるんだから、はい、そういうなんか面白い話あれば。横浜だったらもうあれですか、館内福富町とか。そうですね、熱いエリアじゃないですか、ディープな。そうですね、そこで結構長く居座ってるというか、20代の頃は割とやっぱ福富町が多かったので、はい、当時だから、はい、ホテルを辞めてすぐ入って、はい、福富町って言ったら、はい、どうぞ。僕らの世代だとぶっこみのタクっていうのがあって、はい、ぶっこみのタク有名です。ここが福富町かっていう、はい、まあなんせだから、はい、当時はまだ町にもお店もたくさんあっていろいろな方が、はい、怖い方もたくさんいる中で、もちろん福富町はもう、まあ自分なんかそれでいろいろだから、はい、もうやっぱり喧嘩っていうんですかね、はい、本当喧嘩っていうか本当の喧嘩っていうか本当の福富町って言ったらもう本当の喧嘩とかも多いですよね。あ、すごかった。もうやっぱり皆さん地元なんで分かると思うんですけどでなんかこういうキャラなんで、はい、よくこうなんか可愛がってもらえるみたいな、はい、時、はい、そのビルの階段に血だらけで倒れてらっしゃいない、はい、あ、ちょっと待ってください、見に行ってきました、あ、来ましたもうそこにもういるからすぐそのもう出会ってきちゃうと、なんかそういうのあったりとか、はい、私が働いてたお店で、はい、ちょっと私のお店のオーナーと親しい人が飲んでて、はい、その人が泥酔しちゃってたまたま僕もよく可愛がってもらってる人にたまたまもう出来上がっちゃって意識ないから頭から飛んじゃって即ボコボコですよね。もうねもうちょっと大変なことになりましたとか、まあなんせ僕は不良でもないので初めてこうおーと思って見た目めちゃくちゃでも不良ですけどね、そう考えてもだからそれでやっぱりすごいありましたよね。あ、うん、なんかやっぱ福富町ってやっぱ横浜だと福富町って言ったらこうなんか治安がいいとはやっぱ思わない場所だと思うんですよ、はい、もう知らない人からしてみれば、うん、横浜で福富町って言ったら結構危ない街なんじゃないのって思う人いると思うんですけど、うん、いいですけどもとか、まあ、もっと悪い話しゃべる不良の福富町の名前は語れないけど、うん、まあこんなもう差し合いがあったのとか殺しがあったのとかそういうのがいいですね。やっぱ親しいそのよくその私が働いてたお店で、はい、その親しくしていただいてる方やと飲んでて、はい、たら誰が刺された、はい、降りてったらでまあ当然そのバーってきて亡くなっちゃいましたね。あ、ありましたね、うん。でもどっちかっていうと私がそうするのはやっぱりその、はい、たまたまそういう方の皆さんに飲んでて、はい、ちょっとこう一般の方のちょっとまあ夜遅く飲んでてちょっと勢いづいた方がちょっと接触しちゃったりとかで締められたりとか、そんなよく目にしましたよね、うん。自分が働いてるお店でもそういうことは、うわ幸いうちは先ほど話したそのオーナーの仲いいオーナーがボコボコにされたぐらいで、ああ自分はそのボコボコにされたっていうのは なんでボコボコにされたんですか。その人の、はい、むくっと起きて潰れてたところ頭をポンってやっちゃったんですよポーンですよね。それ詳しく、そりゃしたいですそこ詳しく、だからそのお店の名前出さずに、はい、それ詳しくもうそれだけですよ。本当にボコボコにされたそれ以上はあはい、そうですね。要するにこちらのクラブ街ですかね、キャバクラという、はい、まあ、キャバクラ王ですけど、わあ、言うほどあんまり聞かないですかね実際自分の知らないだけで結構あるじゃないですか。あるんですか。館内とか結構聞かないですか。なんかあったとか、なんかまああるっつったら人々が多いですよ。知らないのは館内は知らないから、うん。今日はカケトラさんに自分のチャンネルに出てもらって、はい、でカケトラさんは館内で今お店をやられていまして、でちなみにここ今カケトラさんのお店でやってるんですけど、カケトラさんのお店が実はこの紹介します。はい、一応私のお店というか私が古くから知ってるスナックですね、働かせてもらってて、ナイヤと申します。よろしくお願いします。すごくね、すごいいいお店なんで、まあ、もし横浜に遊びに来たら、もうここに皆さん来てください。来れば、カケトラさんに会います。カケトラさんに会いますんで。はい、なかなかまだちょっと営業が
できないですけど、再開した際にはぜひよろしくお願いします。はいはい、今日はありがとうございました。本当さん、ありがとうございます。これからもよろしくお願いします。ゆうすけさん、ありがとうございます。よろしくお願いします。